おはようございます。ハングルノートの加藤です。さあ、今日はですね、こちらソウル駅、はい、ソウル駅に来てるんですけど、ここでね、なんかね、美味しいご飯が安く食べれるっていう情報をね、はい、YouTube で見まして、これね、ちょっと行ってみたいなと思ったんで、今日ちょっと食べに行こうと思います。なんかね、一般の人はね、あんまりね、行かないような場所にあるんですよ。多分僕もね、そんなとこ行っていいの？みたいな場所にあったんで、ちょっとね、今から行ってみたいと思います。普通は多分あの皆さんご飯食べようと思ったらソウル駅の1階にあるマックとかロッテリアとかあと他のいろんな飲食店あると思うんですけどそこに行くじゃないですか。なんですけどそこじゃなく他にもっとねなんか変わったところがあるんですちょっと行ってみましょう。はい、今こちらソウル駅、めっちゃ天気いいな。はい、こちらソウル駅なんですけど、ここからまずねちょっと中入ってみましょうか。とりあえずまずここね、はい、出てくるんですけど、ここからまあ大体皆さんね、うわすごい人いるな今日大体皆さん奥にあるね飲食店とかカフェとかあるんでここでご飯食べると思うんですよ。でどこだろう、なんかね4階に行くとまたね別の飲食店があるみたいなんで、ちょっとそこ行きたいと思いますが、どうやって行くんだ、ちょっとまず4階の行き方が分かんないわ。あった、これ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 、超分かりづらいとこある。はい、編集一区会議室入り口っていうところですね。ここに、はい、来る必要があります。だからここね、あ、空港ターミナルの出口からまっすぐ来たところかな。はい、すげえ分かりづらいところがある。これ3番出口ですね。ソウル駅の3番出口の近くにひっそりとトイレの横に、はい、あります。ちょっとここ行きます。はい、じゃあ中行ってみよう。ここからどこ、あ、これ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 、エレベーターに乗って4階に行くんですよ。へえ、めっちゃなんか旅行客行っちゃいけないようなところな感じするじゃん行っていいのここ、すげえ不思議。あ、ここに書いてあるわ、食堂って、シッタン、クネシッタン、はい、じゃあ4階に行きます。ちゃんと書いてあったね、食堂って。そう、多分ねここのソウル駅で働いてるような人たちがよく行くような多分食堂だと思います。今からそこに行こうと思ってます。はい、4階に着きました。うん、どこ、食堂、シッタン、どこも書いてないけど、あ、ここだ、うわ、あった、ここここここ、すげえ、本当にある。そうそうそう、外部の人もね食べれるんですよ、6000ウォンで。すげえ、うわー、しかもね時間がねちょっと決まってるんで、この時間に皆さん来ないと食べれません。時間は決まっております。ちょっと、あ、なるほど、外部の人は12時から14時まで食べれないのかな。大丈夫そうだ、大丈夫そうだ。はい、ここでウェブンですね、外部の人で食券ですね、食券を6000ウォンで買います。で、カード決済、
でここでワオパスで、はい、決済すれば大丈夫です。はい、すごい変えた。危なかった。この食券が必要だったみたいです。あぶね、取り忘れた。これ取れないと、はい、食べれません。この食券が必要です。あ、ビビった。危なかった。お店に入ったらまず席を確保しました。結構人がいっぱいで、相席じゃないと座れない感じでしたね。そして、まあ、いわゆるザ・社員食堂って感じのスタイルですね。一食ずつ好きな量を取って食べることができます。おかわり自由なのかな、ちょっとわからないですけど、食べれる感じはしました。まあ、食べたい方はスタッフに聞いてみてください。食券はカウンターにボックスが置いてあったので、そこに入れれば OK でした。この日のメニューはこんな感じですね。ご飯は中盛りぐらい入れて、これがよくわからなかったです。タットリタンなのかタッカルビっぽいなって思ったんですけど、鶏肉とかぼちゃとか野菜が入ってて、カレー粉のスパイスの味がして、何料理かはちょっと僕分かんなかったですね。他にも惣菜やスープを食べることができました。味は普通に美味しかったですね。まあ、6000ウォン、まあ、約600円でこれが食べれるなら満足じゃないですかね。そしてお店にはやっぱりソウル駅で働いてるスタッフの方が多かったですね。でも 1,2 割ぐらいの方は旅行客というか、日本人はいなかったんですけど、お一人の韓国人の旅行客の方が食べに来ている感じがしました。みんなどういったシステムなのか分からず、キョロキョロしてる感じしましたからね。僕も最初分かんなくてキョロキョロしてました。食事が終わったら自分が使ったお皿を水で軽く流して洗い場に置いておくスタイルでした。ほいという形で食べてきました。いやーすごかったね。いや本当に仕事してる方が食べに行く、はい、食堂です。食堂でした。僕は韓国でワーキングホリデーの時に働いてた食堂を思い出しました。いやああいう感じだったなみたいないやでもね、食事も美味しかったですよ。すごい美味しかったです。ただまああれを食べにあそこに絶対行った方がいいっていうほどではないです。皆さんも会社とかでね、一般的に食べてる食堂のご飯と同じような形だと思います。でも韓国で働いてる方がいつも食べてる食事を味わえることができるので、いやこれはね一回行ってみる価値あると思います。しかも一人の方だったらめちゃくちゃおすすめなんじゃないかな。一人でも入りやすいし、量も調整できますからね。残すことなく全部美味しく食べれると思います。はい、という形で今日もハングルノート見ていただきありがとうございました。ハングルノート加藤でした。こういった形でちょっとね、変わった韓国旅行の楽しみ方もどんどんご紹介していきたいと思っておりますので、よかったと思ったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。じゃあね。